よいしょ。はあ、ひゃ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 。明日は瀬戸内7周年ツアー初日です。頑張るぞめっちゃ楽しみだよ。配信もある。うん、配信もある。楽しみ。なんかちょっと寒い。近くに来るかな。高崎彩子のイベントも楽しみです。今日ね、やってみたんですよ。レッスンっていうか、すごい楽しいなーって思いました。なんかもうね、結構ライブかも。ライブとなんかトークとか。ですね。楽しめると思います。パンちゃんはあさってで卒業だから、ね、トークのリハは全くしてない。
そう。ま、いいよ。ま、いいさ。うん、結構自由だね。4人だしね。配信ない。なかったと思う。そうなんですよ。当日券まだあるよ。ひょわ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 。明日本番だ。楽しみだよ。頑張ろう。いい調子な気がする。今日は、10時間ぐらい踊ってた。12時間か。12時間ぐらい。でもね、意外と大丈夫。でも足がね、痛かったよね。明日には響きませんように。でも最近ずっと動いてるか大丈夫と思うんだけど。
私はまだご飯食べてないですね。夜ご飯。でもコンビニで買った。そう、昨日はね、多分ゲネがあったからお弁当あったんですけど、今日はなんか固めみたいな。フリーとか固めの時間があったから、そう、なんかね、私のね、最近好きなね、サンドイッチなかったんですよ。今日はそれを食べようと思ってたんですけど、なかった。朝にそのサンドイッチと紅茶を飲んだら、なんかめっちゃモーニングを食べに来たみたいになって、嬉しいんですよね。よいしょ、よいしょ。めっちゃ喉が枯れてる。明日、明後日は頑張り時ですな。ね、こんなに睡眠足りてないのも珍しいかも。確かに、ゴールデンウィーク、なんかだんだん予定が詰まってきました。びっくり。まぶたが重い。そうなんですよ。
後部だ後部。え、やばかった？嘘、大丈夫でした私今ちょっと一瞬記憶なかった今あれ、え、やばかった、すいません、全然今やば、今意識なかった、ごめん、寝てた今一瞬いや一瞬ちょっと記憶、え、大丈夫でした、覚えてなかった、大丈夫でした。あ、神戸だ神戸って言ったの覚えてるよ。神戸だ神戸って言った後の、言った後のこと覚えてない？あ、ぼーっとしてた？あ、その時間のに、もう何も覚えてなかった。してな神戸だ神戸って言って寝てたやばい、謎の言葉、謎の言葉を残して寝るでも寝るとき、眠いときってそういう風になるよね、わからない単語を言って寝るよね、え？みたいな、寝言だったかもしれない、神戸と神戸私の寝言、眠い時になんとか自分眠気を覚ますためになんか言ってみるけど、全然それもよくわかんない言葉っていう、ね、やばかった、うん、おーすごい、めっちゃ、うわ、あー急に眠気が、鉄人の高尾さやかなのに鉄人の高尾さやかがまさかの、よっしゃよっしゃ、よっしゃあ、こういう時に急に、こういう時急に勝ってなるよね。急にハッてなるよね。ハッて。
てね。てね。よし、今度こそ起きました。よし、今度こそ起きた。あ、すいません。起きたなと思ったらあくびがくる。おはようございます。おはようございます。グッドモーニング。あ、先生やばい。いや、27日土曜日、明日は日曜日。4月はもう終わりですね。なんか寒、なんか寒いな。寒くない？ちょっとこたつつけようか。ちょっと急に寒気が今。誕生日？誰？あ、石橋貴之さん、おめでとう。誕生日おめでとうござんす。よいしょよいしょ、こたつこたつ、アイラブこたつ。よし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 。いや、もうあくびするときに目をつぶってしまう。動物みたい。動物みたいになっちゃった。動物か、人間も。人間も動物や。人科の人科。
うん、そう、これから夜ご飯食べてお風呂入って寝ます。そうなんですよ。そう、お風呂入れなかったんだ。ありがとう。こたつあったか。最高。夜ご飯食べるよ。買ったかな。よよよよよっとよよよっとピザ食べたいな。ピッツァ。食べたい。ってことは食欲あり。あ、買ったばかり。タッチーさん、ナオさん、マイセンタン、ミツルンさん、神戸のヒッキーさん、マサタロウさん、コッペさん、フジポンさん、マサさん、マッペイさん、オーサムさん、ジンタさん、キチネさん、トットリタロウさん、おしゅういちさん、ロックオンさん、いちるさん、のぶさん、めみふぃさん、せいやんさん、ふたてさま、台湾のこうさん、ゼロさん、たそがれさん、いいぞうさん、くちさん、ひあきらさん、にがきは、学級委員さん、メタボさん、しゅうぞうさん、ぼさつはんかぞうさん、メガバイトちゃん、きりさん、まぴさん。ありがとう。声だけはすごい明るい。声はすっごい明るい。 ありがとう。あー、やっほー。明日は暑い。暑いよ。半袖がいいかな。じゃあ私はまだ長袖、また長袖だけどね。28度。え、28度。28度って夏じゃない。28度って夏じゃない。夏服で行った方がいいのかな。よ、眠。そうそう、終わろうかな。眠すぎて。やばい、このままやったら。半目で寝てしまう。半目で寝てしまう前に。やばいでしょ、半目で寝とったら。そうや、半目で半目で寝てるって。
なるもんね。じゃあね、ありがとう。バイバイ。バイバイ。